まず目打ちをします。左手気つけて。そしてこのヒレの下から包丁を入れて、骨の上包丁持ち替えて輪っかを作って、骨に沿ってチュー、そして開きます。でその後ちょっと気つけてな。この骨をちょ取ります。以上です。